本当に申し訳ございません。一つよろしく我が党風の会をよろしくお願いいたします。絶対に俺たちは福祉やどうのこうのとかね言葉でね操らんでもそういう意味合いのことは 100% も 200% もやる自信はある。だから今回風の会がもし負けても国民がアホや。以上。 この会見から1ヶ月後、泰さんに悲劇が訪れた。泰さんは一人で酒を飲みに出かけた先で何者かに殴られ出血性脳挫傷となり3ヶ月の入院。言語障害という後遺症が残った。いや、行きません。 はい、エレスマヘどうも。リハビリをしながらあの華やかな舞台で再び漫才をすることを夢見た泰さん。本当に皆さん方頑張って一着取ってください。本当にまあボートレースで言うたらもう一着やと。 言うのと同じですわ。これ皆さん方まあこういうところへ来るとどういうふうな話をしますかというのはね、なんでか言うたらね、わしはボートしか分からんねえ。ああ頑張れや。いやそのね一着っていうのはね何もね ボートレースとか飛行機とかそんなことあの言うてみると違うんですよ。やっぱりねやろうと思うとね漫才しか出えへんからね。まあそういうふうな感じであのキーボード漫才やりますさかいに、よろしく頼みました。まあ一つよろしくお願いします。